天気だね、今日も。今日頑張ろう。お腹が鳴ります。とてもぐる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 、コサミン。関東は雨が降っているのか。広島は降ってないですよ。なんか晴れてる。眩しい。でもちょっと寒いね。窓開いてたら寒いかも。関西とかそっちか、向こう側が今降ってるんだ。じゃあ夜降ったのかな。なんか大体雨ってこっちからあっちに、こっちからあっち、なんかあの九州とか、それこそ広島とかあの辺からさ、こう東京とかそっち方面に流れるイメージがあるんだけど、どっちが、この雨はどっから来た雨なんだろうね。でも広島の夏もさ、今年雨多すぎた。なんか一回雨が降るだけで本当に災害なんじゃないかっていうレベルで降ってた。今年めちゃめちゃやばかったですよ。なんかもう、これは何雨なんて何の雨ってなんか思った。やばかったよね。なんか夏の雨が、台風でもない、台風だったらまだわかるけど、台風じゃないのにそんなに降るって思って、すごかった。警報あんなに聞いた夏は初めてかもしれない。本当にやばかったね私なんかあんな豪雨の中お外にいたの初めてで、さっきまで降ってなかったのに、なんか目の前が見えないぐらい降ってるんだわみたいなことあった。でもなんか年々当たり前のように30度を超えてくるところはもうやばいやばいって感じやばいしか言ってないよね。地球温暖化も一人一人が気をつければって感じやけど、でもみんな自分が動い、自分の一人が動いたところでどうにかなる問題じゃないって分かってるから、なんとかならないのか。もともとこんな暑くなかったですよね、夏。なんか30度超えますやばくないみたいな感じだったのに、私のイメージそんな感じなんよ夏って。なんか27度やばみたいな、なんかもはや27度当たり前
現象やばい、そっちの方がやばい。でも私的に今年は夏ちょっと早く過ぎた感じがする。まあ9月だからちょっと秋感あるけど秋感あるけどまだ実はちょっと暑いけどね。長袖余裕すぎた。やべ、ちょっとエアコンなかったら厳しかったかもしれないけど、厳しい戦いにはなってたかもだけど、今年はイージーゲームでしたね。そんな長袖でイオ選手権とかやってないんですけど、別にちょっと涼しくな気持ちかなと思って、そろそろ前原のパーカーをみんな着れるぐらいになってきたんじゃない？もうちょっとか、早いかな、ちょっと多分前原の感覚よりちょっとあと9月上旬下旬ぐらいになったら普通にみんなも着れるのかな、パーカー。本当に意味わかんないタイミングでパーカー出しちゃったら、いやあのね、デザインを考えてた時はね寒かったよ。デザインは1月とかに考えてたから、確か1月とかかな、2月とか。でもそっから東京に行って、まあ、サンプルとか出してもらったりとか、実際に着てみたりとか実物見たりとかして、でも結果的に5月ぐらいに発売になりますよってなって、あ5月か、まあまあまあもう5月ならまだギリいけるかと思ったけど、なんか着くのが7月ですみたいな、あ6月ですとかでさ、6月はちょっと暑いなみたいな。マジで、まあでも私パーカー大好き人間だし、まあ別に後悔はしてないね。みんなが着る推しのパーカーを着るのがちょっと遅れちゃったし、ちょっと季節選んじゃう、私は季節選ばないけど、なんか長ロンティもう考えたんよね。でなんかマリーナとミュウミュウが先にやってたのを見て、パーカーの方が可愛いなと思った、私的に。多分着やすいっていうか使いやすいのはロンティとかの方がもしかしたら着やすいかもしれないけど、なんかこうパーカーの方がなんか雰囲気が出る。あの多分ロンティーを男性があんまり着てるイメージはつなくって、そうだからあのこっちでもいいなと思ったけど、あのチャックがついてるパーカーあれにすればよかったかなとちょっと思ってるが、後悔はしてないって感じ。私結構あのパーカーの大きさ感が好きで、失礼。そうだからあれでよかったなとも思うし、こっちのパーカーでも、こっちのパーカーだったらみんなもT シャツの上から着れるし、調節しやすい
し、私もレッスンの時とか半袖で行く時とかにこっちの上着着たりとか、なんかお話し会とか半袖着ますよってなった時に上着るんですよ、パーカー。いやー、着れる時にいっぱい着てください。秋、9月から11月、まあでもパーカーだったら多分秋から冬から春まで多分着れる。夏以外着れるんじゃない？ちょっと春あんま着ないか。私は着るけど私四季関係なく着るんですけど、みんなはだから秋と冬春先ぐらいまで多分パーカー着れるから、冬は上着を着かさねてもらってマザイルさん、ハタユート、デディオさん、リップ10本ありがとう。リップ濡れよみたいなことですか違う、今めっちゃ着てる。え、嬉しい。着れますか今。なんか朝は結構涼しいけど、お昼頃結構暑いからまだ着れないかなと思ったけど、明日大阪行く、行けるかもやつ。着よう着よう。よしさん、ハートありがとう。ここにニキビでさ、できてめっちゃやばかってん。でももうかさぶたみたいになってくれてよかった。マジでマジで一番いかがった、これ。一番痛いやつ、嘘か、マジで痛かった。あとめっちゃ恥ずかしかった意外にまあね、ごみじみずしい青春果実、いつの日にか大人になったら君のことが好きだと言いたい。久しぶりに聞いたわ、言うよ。チャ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 。ヤスさん可愛い、ありがとう。アリちゃんパーカー買ってない。おしゃれだよね、あれ。可愛いなと思った。おー、失礼しました眠くて。今日も頑張るぞ。おー、今日も頑張る今日も頑張る。いや、眠いっす。
眠いっすよ。朝だから仕方ないか。やばい、あくびしか出ん。汗かお弁当とサンド44服作って、やばっ、癒して、癒し、トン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 みたいなみたいなお疲れ様です、よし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 。よしで。この。これいい匂いがして癒されるので、私がつけます。癒されろ。マイハイ頼むなよ、マジで。違うって。いや、そうよね。癒してください系はちょっとあんまりないからさ。こっちも戸惑うよ、そりゃ。そんな。マヤセリフ言ってくださいって全国握手会のあの3秒ぐらいしかない時間で言われるぐらい戸惑う。お仕事行ってきます、いってらっしゃい。またね、だって、うわ、無茶振りするだけして逃げていくんじゃねえよ。あと9分なんだから、頑張れ、頑張ってね。いい香りがしてきたでしょ。そうなんだよ、いい香りなんですよ。素晴らしい素晴らしい YMCCCCA。 たったったらららすごい、するわけない、するよ。あ、ダルスとかゆり、あとスパムおにぎり、うま、ママ梨、今日の朝ごはん梨がいい。梨もしかして最後じゃない、おばあちゃんからもらった梨ね、毎日ほぼ毎日食べてたらね、なんかすぐなくなった。でも4個ぐらいありました、嬉しい。メールに載せようと思って写真を撮ろうとするんですけど、毎回写真撮る前に食べ終わってしまうので、まあみんなは我慢してください。本当にいい香りがする。
いや画面を変えちゃダメよ。なんかなんかあの妄想で楽しんで、うん、こんな匂いがするんだなみたいな感じでお願いして、ちょっと会ってないうちに見つかえるくらい、ちょっと待って、ネモハムルーマンの MV を、ね、3回ぐらい見たい今私。ちょっと会ってないうちに間違えるくらい、ルージュが似合う女と呼ばれてたなんて、だってはははは、まだ無理でシュシュ、声なんか駆け気になれずにどうしてる時はあとあとよ抜き去り、夢も現実も離れすぎては、心を Hey 体を委ねて踊ろう、君のルマルマルマを置いてて、て嘘だと言ってよ、信じられるかな。わかってても気になるな、好きになったらルハマルマ。Hey, what's up? 嬉しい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 。Hey. あれ聞く。めちゃめちゃなんかキャッチーで覚えやすい歌だなと思ったし、なんかリピートで聴きたくなるなって思った。いい曲ですね。なんか最近 AKB さんってとっても今勢いに乗ってるなと思う。なんかこのまま頑張ってもらいたいよね。いや自分も頑張るけどいや全盛期と呼ばれていた頃とはまあちょっと違うけど、どっちの頃のイケメンも素敵って分かった人は分かってるからね、みんなに気づいてほしいよね。素敵なところいっぱいあるし、終わらなければいけないのでそろそろ終わりますか。では、販売はまだですね。発売か、発売はまだでした確か。このカラオケ入ったら歌います。ランキング10歳マーシーさんありがとう、12オトピアンありがとう、9位あ、間違えた、ジェイイエスさんありがとう、9位まゆちゃまくん、あ、最初ありがとう、12日の打ち上げそんなに暑くなかったらパーカー着るね、あと3日待ち遠しい、あと3日ってやばいね、今日めちゃですくらいのハリケーンです、ありがとう。まゆちやすさんありがとう、7位ティータン、朝配信ありがとう、梨が美味しい季節になってきたね、それなずっと美味しい季節であってほしいけど。6位モーマさんありがとう、5位ダイナソー、お互い今日も頑張りましょう、頑張ろう。4位アクくんありがとう、3位ヨッシーさん、朝配信サンキューです、とりあえずお話し会は全日程没入ました、今日も頑張ろうね、ありがとう、全日程コンプリートありがとう。ダイナビッグエルさんありがとう、そして第1位は DD モスさんありがとう、かっちゃんかわいいありがとう、あと
と3日なんやばいね。え、3日で大丈夫かい君たち私たちちょっと今日結構やばそうだけど、今日っていうか今日も明日も明後日もじゃやばいんじゃけど大丈夫ほんまに。ちょっと頑張って、知らない程度に頑張りたいと思います。雷かと思った違いました、雷じゃなかったということで皆さんも大丈夫ね。 OK、 じゃあみんな頑張ってください。今日も今日という日が皆さんにとって素敵な一日となりますように。せーの、8、ではまた明日の配信でお会いしましょう。せーの、バイチャ、バイバーイ。